新暦3564年、第107代アーケディア法王ラダリアは軍事大国シアへと遠征軍を派兵。一夜にしてその首都ホメロパは陥落し、アルスもろとも雲海の底深くへと沈んでいった。アルスと全土を震撼させたシアの消滅。表向きはアーケディアと新興国スペルビアを中心とする連合軍によるものと喧伝されたが、その陰にはたった一人のブレイド、天の聖杯滅の存在があった。神の啓示と伝えられる天の聖杯、その存在がラウラと私の運命にどう関わってくるのか、この時の私たちはまだ知らずにいた。お前ら死にたいんだろう。なら手を貸してやるぜ。間違いない、血だ。それに狂わされている。私たちならやれるよね。ラウラは俺が守る。
最高の力が出せそうだ。三連火。俺が相手をする。これならどう？強靭。どう強くなれる？私もやるぞ。強靭。ありがとう、シン。いや、少し改善が必要だな。何の？この戦い方、確かに互いの力は倍化するが、守りに弱い。剣が俺の手にある間、君は無防備だ。守ってくれるんでしょ？え？君のことは俺が守る。君のことは俺が守る。まだ覚えていたのか。この17年間、一日だって忘れたことないよ。カゴの中の私を大空に羽ばたかせてくれた日だもの。ラウラ、
私に続いて。ケチラス。こっちがその気なら、三連呼。私も同じ気持ち。俺の出番だ。これならどう？超人。うまくいけるよ。そうだな。いいじゃん。だよね。季節。くらえ。無理しちゃダメだよ。超人。まだだ。力を一つに。遅れるなよ、ラウラ。ひっ。三連呼。この力はみんなのために。私たちならやれるよね。ラウラ。前に出すぎた。三連呼。いけるよね。ラウラ、回復チャンス。任せてくれ。いい感じだね。これならどう？避けたい戦いだったが。戦いだから仕方ないよね。行くぞ。私に任せて。超人。いい感じだね。ああ、この調子で行くぞ。後ろで見ててね。俺の出番だ。
強靭。長州、ヒサメ、力を一つに。遅れるなよ、ラウラ。そっちがその気なら俺が守る。ありがとう。三連覇。高まってきた。私も同じ気持ち。崩れろ。俺の出番。チャンス。奇跡。うまくいけるよ。ああ、この調子でいくぞ。いいじゃないか。だよね。強靭。私も最高のコンビだね。ついてこれるか。俺たちに。特訓の成果だね。ちょっと強くなったみたい。磨きがかかってきたな。私に続いて。戦いは好まないな。ハッ。俺が守る。ありがとう、三連覇。もう痛めれば。これはどうだ。ハッ。崩れろ。ハッ。三連覇。これはどうだ。覆いかぶれます。大輪化。どうしたの？あなた一人？他に生存者はいないようだ。この焼かれ方、滅によるものじゃない。おそらくは人の。世界の混乱に乗じた略奪だろう。もしよかったらお姉ちゃんたちのところに来ない？大丈夫、心配しないで。みんないい人ばかりだからね。歩けるか。そうか、偉いぞ。君、家族は？私たちでよければ弔ってあげて。サタヒコ。え？名前、サタヒコ。ああ、私はラウラ。
彼は。家族はいない。売られてきたんだ、エスタムから。だから家族はいない。そう。よし、じゃあ今日からお姉ちゃんたちが君の家族になってあげる。傭兵団に戻ればたくさんの。なれるの？他人でしょ。いいよ、気を使わなくて。え、ああ案外はっきり物を言うのね、君。やりづらいなこの子。まあでも私も昔はこんな感じだったし。家族が嫌なら友達からじゃダメ？ラウラ。え、な、何？一回りしてくる。その子を頼む。うん、気をつけてね。あ、シン。わかっている。今何と言った、バルトリッチ？シアの首都ホメロパが壊滅、いえ消滅したと申し上げたのです。ラダリア星か。そのようなことが起きるとはな。星か、失礼ながら芝居がお下手でございますな。全く意外そうに見えませんぞ。数奇系の間でもまことしやかに噂が流れております。先日聖火が女祭に取り上げたマルベーニ、ホメロパの壊滅はあの男のブレイドによるものではないかと。あの途方もない力、聖火がそれを使い。何者の力によるものにせよ、これでアーケディアの栄光が止ますというもの。父なる神もきっとお喜びになるだろう。あの力、寄せるとお思いですか？できなければその席は取らせるよ。そういう話だ。報告ご苦労だった、バルトリッチ数奇系。本業に戻りなさい。
ワクワクするよね。こういうのワクワクするよね。私に続いて。ケチラス。三連覇。君の感じだ。追いかけるな。崩れろ。その気なら。集中してやるぞ。
腹を空かせて待っていてくれ。いい味に仕上がったな。村、ひどいありさまだったね。噂のブレイド、滅の仕業じゃないよね。天の聖杯に焼かれた町は塵一つ残らないというからな。傭兵団にはそう報告するつもりだ。人が人にあんなひどいことを。さあもう寝た方がいい。明日にはカスミと合流できるだろう。そうだね。母さんの様子どうだったか教えてもらうの楽しみ。俺は朝食の仕込みをしてから眠る。うん、いつもありがとう、シン。集中してやるぞ。腹を空かせて待っていてくれ。できたぞ、できたぞ。さてどう作ろうかな。もっと強くならなくちゃ。
クするよね。耐え忍ぶ力も大切だ。私たちならやれるよね。ケチラス。格闘戦で行くよ。了解した。属性攻撃を狙って。攻撃を集中して。了解した。みんな集まって。何が入ってるのかな。私たちならやれるよね。ケチラス。遅れるなよ、ラウラ。こういうのワクワクするよね。私たちならやれるよね。ケチラス。湧いてくる。知っていたのか、俺が好きなことを。私に続いて。ケチラス。三連攻。高まってきた。うん、いけるよね。俺の出番。チャンス。リッカ。うまくいってるよ。そうだ。頑張って。甘い。強靭。力を一つに。吹雪。私たちならやれるよね。ラウラ、前に出すぎるな。
刀で。いいところだな。なんか楽しくなってきた。私に続いて。ケチます。三連冠。追いかぶれます。崩れる。ラブ。拾っちゃおう。任せて。いい感じだね。ああ。これならどう？調子で行くぞ。季節。くらい。私たち最高のコンビだね。遅れるなよラウラ。季節くらい。ふっ、真の力加入ね。あ、任せ。モールマン、ビャッキア。ふっ、戦闘続行。
するよね。あ、見つかっちゃった。これはどうだ。崩れろ。はじかれる。俺の出番。ビッカ。頑張って。私たち最高のコンビだね。吹雪。フッ。戦闘続行。これはどうだ。受けてみろ。そうだ。三連覇。おおいかぶれます。回復を優先しろ。勝負はここから。だが任せてくれ。無理しちゃダメだよ。まだ頑張って。標準。これならどう。強くなれるはず。何が入ってるのかな。
私の活躍期待しててね。援護も任せてくれ。この力で。こういうのワクワクするよね。いいところだ。なんか楽しくなってきた。タッ、私たちならやれるよね。ラウダ、俺が守る。みんないい感じだね。悪くない。タッ、タッ、高まった。三連化。これはどうだ。追い立てれば。タッ、崩れろ。俺の出番だ。みんな、私に続いて。ケチラス。私たちならやれるよね。ラウダは俺が守る。これはどうだ。崩れろ。俺の出番。回復チャンス。くらえ。これだ。力を一つに。遅れるなよ。頑張って。いいじゃん。だよね。強靭。季節。これはどうだ。追い立てれば。受けてみろ。カン三連化。役に立つといいが。こういうのワクワクするよね。
私たちならやれるよね。ラウダ、前に出すぎるな。三連覇、追いかければ。これはどうだ。崩れろ。ラウダ、いい感じだね。サメ、くらえ。頑張って。このまま行くぞ。超人。私たちならやれるよね。ケチラス。三連覇。追いかかれば。これはどうだ。崩れろ。俺の出番だ。うまくいってるよ。立花、これならどう。吹雪、力を一つに。超人、戦闘続行。これはどうだ。金三連覇、受けてみろ。その気なら。やるな。三連覇、うん、いけるよね。追いかぶれば。これはどうだ。崩れろ。ラウダ、拾っちゃおう。任せて。これならどう。くらえ。サメ、私たち最高のコンビだね。ついてこれるか。頑張って俺たちに。超人、くらえ。戦闘続行、受けてみろ。みんな今で見てた。造作もない。これはどうだ。三連覇、もっと強くならなくちゃ。なんか楽しくなってきた。かすみ、まだ来てないよね。そんな。ここにはフェルト村があったはずなのに。高熱で蒸発したようだな。おそらくは傭兵団で噂になっていた天の聖杯の仕業だ。一体何の目的で。ラウダ、シン、かすり傷だ。やるぞ。気をつけて。気を抜くな。はぁーっ、はぁーっ。これで。これなら拾っちゃおう。キン、これならキン。
いつ普通のモンスターじゃない。スペルビアのアルス兵器とも違う。もしかしてメツノ。二人とも伏せて。危ないところだった。この辺りはまだメツのデバイスが残っているようだね。メツ、おや、君は。イーラの国書。君はシンだろ。いやー、なんたる偶然。助けた相手がまさかイーラの秘宝とそのドライバーだったとは。若いね。コアが盗まれたのは17年前だとすると、君はまだ子供だったことになるけど。私たちを捕らえる、それとも殺す、どうしようかな。一度助けちゃったからな。あら、お優しいのね。ラウラ、それ以上の問答は無用だ。面白いじゃない。はあ、私たちが勝つ。本当、集中をしろ。電波早くて困ったもんだよ。僕まで付き合わされるし。そこ、このフリック、そこか、そこ、これによ、大事なやつマスター。させるか、助かったよ。させるか、拾っちゃおう。このフリック、そこ、これで、はぁ、そこか、させたわ。これなら、これで、これでよ、ちょっと待ちなさい。二人が仕掛けた喧嘩を僕一人に押し付けたい。これで、これで、今のはちょっと、もう一回見せてもらえるか。捉えるのは無理かな。なんだけどね。ラウラ、撃つぞ。ダメよ、そこまでする必要は。君、君、いや、君たちは。え？最後の技なんてとてつもない威力だったね。驚きだよ。ええ、そう。それは何より。そうか、武器の渡し合いか。目から鱗だよ。一体どうやって今の戦法を編み出したんだい？それは。お金がなかったから。あ、私の武器を買うお金がなかったから、それで仕方なく。
こいつはいい。いいよ君、最高だ。いや嬉しいよポカ。は？大好きだぞ僕は。君たちが。はあ？アーデル様！見ると。はあ、ご無事でよかった。アーデル様、お怪我は？アーデルって。まさかアデル・オールド？アレッタの領主、王位継承権4位の王子か。何よあんた、私がついてるってのにこの人が危ないとでも思ったの？またバカの一つ覚えみたいにデバイスを使ってたろ。だから心配なんじゃないか。見るとそちらの方は、あ、カスミさん、モンスターに襲われそうになった僕を助けてくれたんです。そうか、それはお礼を言わないとな。カスミ、あ、もしかして君の？ただいま戻りました、ラウラ様。そうか、それで信と。大変だったんだな、君は。また始まった。温かいうちに食べな。あ、ところで傭兵団に席を置いているのはなぜ？縛られたくないの。何者にも縛られず、自分が信じたこと、信じた人の手助けができる。どこも自分たちが生きるのに精一杯でしょ。嫌なんだそういうの。なるほど。それで世界が立ち行くなら世話ないわね。そんなに甘いものとは思えないけど。立場の違いだ。傭兵には傭兵の、為政者には為政者の立場と振る舞い方がある。無駄なものはない。あら、人間の肩を持つんだ。珍しいブレイドね。俺にはお前の方が珍しく見えるが。そりゃそうでしょう。なんせこの私は思いやりに欠ける。は？そうそうお目にかかれるものじゃない、お前のようなブレイドには。シンのことダメだよね、やっぱり。この僕に君を切れと？それは、僕が本国から受けた使命は天の聖杯、滅の討伐だ。宝を取り返すことじゃない。そもそも宝なんてどうだっていい。え？どうだろう、僕らにその力貸してもらえないだろうか。君たちの力は素晴らしい。さっきの戦い方とか学びたいこともある。あ、そうだな、旅先で僕は偶然秘宝を見つけ出し、それを適性ある君に託した。滅を打つために。どうだい？そんなストーリーは。それって…風な口を聞いて、なんかムカつくわあいつ。
素直なのさ。素直？誰が？君が。私？彼はそう言ってるんだよ。コアに戻ればブレイドは記憶を失う。しかし人との歴史において少しずつだがブレイドの気質、いや感情と言ってもいい、それは変わってきている。より人に近く寄り添うように。しかし君はあえて距離を置こうとしている。何言ってるの。私は、僕は嫌いじゃないよ、君のそういうところ。ひょっとして怒ってる？滅の討伐のこと。いや、何があろうと君を守る、それだけだ。この世界の惨状、いずれ放置はできないしな。ただ。ただ、何？あまり無理はするなよ。王子様。アデルでいいよ。なんだい？夕べのあれだけど、もう少し待ってもらえる？何か予定でもあるのかな。ええ、まあね。ラウラ様はお母様の居所を探しておられるんです。でも傭兵としてのお仕事もありますし、ですから私が単独でお母様の所在を。なるほど。で、分かったのかい？はい。いろいろあったので、すっかりご報告し損ねていました。ラウラ様、お母様は今、鳥子村というところに落ち着かれています。鳥子村？グーラの辺境だね。あの辺りはスペルビアとシアの小競り合いも多い危険な場所だな。はい。よし、わかった。トリゴ村に行こう。え？だってあなたには使命が。お母さんのこと心配じゃないのかい？それはまあそうだけど。なら行こう。あなたりはまだ滅の侵略を受けていないってことは、その逆も考えられる。滅に会えるかもってわけ？そうさ。そんな都合よく。僕らは滅を探して鳥子村に行く、君はお母さんを探して鳥子村に行く。何ら不都合はない。母が見つかったらあなたの手助けをする？うん、そうしてくれると嬉しい。君の傭兵団には僕の部下を伝令として出そう。そうだ、お母さんオートに住んでもらうってのはどうだい？あそこなら安全だ。物好きな王子様ね。付き合わされる方はたまったもんじゃないわ。お前なんか一緒に来なくてもいいんだぞ。おあいにくさま。ドライバーとブレイドは一心同体なの。いっつも好き勝手に戦ってるくせに。物好きは否定できないけど、今はどこであの滅に出くわすかわからないからね。僕たちが同行した方が安全だと思うよ。
あいつらは。うわあ！間違いねえ。あのブレイドとあの時のガキじゃねえか。敵ワンだ。ああ、やっぱり村ごと焼き払われてたぜ。おかげでいいコアクリスタルが拾えて、それともう一つ面白いもんも見つけたぜ。分かった。じゃあこっちは好きにさせてもらうぜ。また連絡する。何の因果か。俺が盗み出したイーラの秘宝がこの俺の元に帰ってくるとはな。私の活躍、期待しててね。熟練度が上がってきたかな。熟練度が上がってきたかな。技が体に馴染んできたよ。ありがとう。大事に味わって食べるよ。
し、できることがまた増えた。この感じ、成長を実感ってやつだな。この力でみんなを守る。だんだんつ、